こちらね、空冷の水平太鼓だね。こんな感じ。いや、市場も暑いわこれ。説明だけでコンパクトな作りになってんだね。ちっちゃい分ね、やっぱ取り回しもなんかすげえ、もうすねのすぐ下にシリンダーヘッド来そうだねこれ。ちっちゃー、なんか背丈は150ぐらいな感じ。よいしょ。
え、ブレーキどれ？え、ブレーキ効いてるこれ。なんかさ、メーターいっぱいついてるね。メーターもいっぱいついてるし、中央のモニターもでけえし、これ帰り U ターンするの怖えな。おお、来た。ありがとう。うん、めちゃめちゃ緊張してんの。重たいし、でかいし、取り扱うの大変だよこれ。まっすぐだけ走んだったらいいけどね。いや、これ余裕が持てるようになるまでだいぶ乗らないと慣れないだろうな。ブレーキがね、すっごいマイルド。こんなものに怖くて怖くて怖くて。何これ。コーヒーが18,248時間、時計のマークが60時間30分。意味わからん。ちょっと俺には向いてないバイクだね。怖いから入れてもらっていいですか。ちょっとこれ下げるの怖いなと思って。ああ、よかった。ありがとうございました。